愛知県雇用労働相談センターショートタイムセミナー、いつもご覧いただきありがとうございます。さて、令和4年1月から傷病手当金の支給期間がこれまでの暦での通算ではなく、実際に支給された期間の通算へと変更されます。今回はこの件について詳しく見ていきましょう。まずは傷病手当金の制度についてです。傷病手当金はご覧の通り、被保険者が業務外の自由による療養のため労務に服することができないときに支給されるもので、支給期間は労務に服することができなくなった日から起算して3日を経過した日から1年6ヶ月を超えない範囲内で労務に服することができない期間と定められています。この1年6ヶ月という期間の数え方が令和4年1月から変更されます。従来の支給期間は図が示す通り、支給開始から暦で1年6ヶ月を経過する時点までの支給でした。これが令和4年1月からは実際に支給された期間を通算して1年6ヶ月を経過する時点まで支給されることとなります。これにより、例えば治療と仕事の両立を目指す方が働くことのできる期間に仕事をし、再度労務に服することができない期間を迎えたとしても、働くことができた期間を含めることなく1年6ヶ月の支給期間を最大限に活用できることとなります。今回の変更前と変更後の期間にまたがって傷病手当金の支給を受ける場合には、令和4年1月1日時点で1年6ヶ月に満たない残りの期間に対しては新しい制度が適用され、暦での通算ではなく実際に支給された期間が通算されることとなります。日本の労働人口のおよそ3人に1人が何らかの疾病を抱えながら働いていると言われます。誰もが生きがいを持って能力を発揮できる社会へ、働くことを諦めずに治療と仕事の両立を実現するための施策の一つとして行われる変更です。ぜひご理解いただき、さらに詳しい情報はお気軽に愛知県雇用労働相談センターへご相談ください。愛知県雇用労働相談センターでは、雇用や労務管理に関する法令・制度などの一般的なご相談に弁護士や社会保険労務士が無料でお答えしています。ベンチャー企業や海外から愛知県への進出を目指す企業などが円滑に事業を展開できるよう無料でご相談いただけるほか、専門家による無料セミナーも随時開催しています。詳しくは愛知県雇用労働相談センターのウェブサイトをご覧いただき、お気軽にお問い合わせください。今知りたい情報にピンポイントでアクセスできるショートタイムセミナー。ご案内は愛知県雇用労働相談センターでした。